トーンズが MC のバリューの真実本日最終回、テーマはありがとうストーンズが MC を務める NHK E テレのバリューの真実火曜午後7時が本日の放送で最終回を迎える。バリューの真実は高校生を主役としたいろいろな価値観を楽しむ知的エンターテインメント番組。ストーンズ、ジェシー、京本大我、松村北斗、高人優割、森本慎太郎、田中いつきが10代に寄り添い、ランキング、実験、ドキュメンタリー、ドラマなどで悩み、困っていること、自己肯定感の向上に役立つ、この番組にしかない高校生が求める、等身大の情報として届けている。最終回では、感謝の気持ちを代弁してくれる、ありがとうの曲をリサーチ。様々な世代からありがとうのエピソードを集め、高校生が共感した物語を紹介する。今夜番組がレギュラー化してから2年間の集大成を見せるストーンズの姿にも注目だ。